にちは。こんにちは。ソックスです。トランジーです。キャップファミリーです。はい、ということで今回も私と社長で仕入れてきた工房を紹介させていただきたいと思います。今回こちら、今までと違ってかなりサイズが大きめになりますけれども、イランのイスファハンにありますシャハバプール工房の作品となっております。なんか思い出ありますか？思い出がね、すごくあります。あ、そうですか。はい、この会社に勤める前に2回ほどイランに行ってたんですけれども、うん、その2回目の渡航の際にこの方のご自宅というよりか染色工場ですねにお招きさせていただいて、染色の姿をちょっと見させていただきました。うん、その時はやっぱりその基本的には喫煙者とか本当に親しい人しか染色工場に入れたがらないっていう、本当にこだわりのすごい強い方で、行けるってなったらかなり急な話だったので、かなりちょっとスケジューリングとかが結構ね忙しい方で、やっと苦労してお会いできたって方と、まあ再び再会することができて本当に嬉しかったです。今回はこちらの絨毯の作ってらっしゃるシャハバプールさんの、ご自宅かなの方にお邪魔させていただきました。かなりやっぱりもうあまり作ってないともおっしゃられてましたので、やはり数が非常に少なくて、でその中でちょっと仕入れてきたのがこちらの絨毯と、まあ、もう1枚かなり大きい絨毯を購入させていただきました。非常に印象的だったのは、最後購入を決めた後にその工房 そのシャハバプールさん、まあ、お父さんと息子さんで工房を運営してらっしゃるんですけど、お父さんが自らその最後ハサミを入れたりとか自分で最後仕上げをされてた、これ私以来って初めて見た光景だったのでかなり驚いたのを覚えています。でこちらの絨毯、このシャハバプールさんの特徴なんですけれども、先ほども言った通り一番はやはり染色、特に草木染めですね。今でもやはり草木染めに非常に強いこだわりを持たれている方でして、例えば有名な話だと水をどれだけかけても色が移ったりとか、そうしたことがないよっていうことをすごく言っておられました。特に染色工場だと例えばもうその素材とかを見せていただいたりだとか、ヨーグルトかな、うん、を染色のちょっと色を定着させるためのものとして使ってて、それを実際に見せてくれたりだとか、本当に染色にすごく強いこだわりを持たれている方です。全体の色としてもかなりこのちょっとカーキのようなこうしたね落ち着いた色味の絨毯を非常に得意とされているイメージがあります。なおかつ柄はすごく伝統を重んじた格のあるような柄を作られますので、本当に私もすごくお気に入りの工房となっております。シャハバプールさんは聞くところによるとお母さんの手ほどきを受けてるらしいんですね、うん、はい、お母さんの仕事を見よう見まねでずっと小さい頃から、うん、それをこうやってて、はい、実際にこの人が絨毯を織り始めたっていうかね、作ったのが28区30前だったと思ったんですけどね、それぐらいで織ってると。なるほど。やっぱりこの人もすごかったんですよ、うん、ダルダシティもそうですけれども、はい、才能っていうのはすごいですね。うまい子は若い頃から厚めからすごいものができるんですよ。若い頃から飛び抜けてたという、飛び抜けてるんです。だから緻密さで言えばもうとんでもない飛び抜けてるんです。ダルダシティよりもはるかに細かい、だから線がすごく綺麗に出てます。本当にこの花のこの影の表現だったり、そうですね、伸びこの花の花の表現だったり、はい、技術としたら、その織りもそうですけれども、やっぱりシャーパープールってのは染色、染色がもうズバ抜けてる。いろんな工房で草木染めってよく言われるんですけれども、仮にこの絨毯が20色色を使ってたとしたら、そのうちの1色か2色ぐらいを草木染めでやってるというのが草木染めっていうふうに言われてるんですよ。一部が草木染め、一部それが草木染めっていう言い方をするんです。シャハバプールは全部を草木染めにしてると言われてるんです。すごいことですね。他はほぼペルシャ絨毯っていうのは全部分業制なんです、はい、この縦糸を張る職人、張る人がいて、はい、糸を紡ぐ職人、絵を描く職人、下絵を描く人、はい、織る職人、仕上げる職人、うん、全部がこう分業制で一つの産業として成り立ってるんですけれども、唯一ここはもう全部をこだわってるから、自分の満足する色を出すまで全部を作る。なるほど。スタート位置が早いという、そういうことですね。ここからもう自分の思い通り、はい、このこだわりっていうのは何言ったら、ここを見ていただくとこれ白じゃないんですよ。この無地の部分ですね、はい、これも染色してあります。なるほど。染色した糸を使ってます、うん、でボーダー、メインボーダーへ持っていくとまた違う色、この色ですね、このカーキの色、はい、でエッジの部分、うん、ここもまた違う色なんです。どんどんなんか外側に出て濃くなってる、濃くなってるんですね。だから全体にこうギュッと引き締まった感じの、うん、色自体はすごくこうシックな感じで、これがシャーパプールの特徴ですね。かなり引き締まった、そうですね、品のある状態で、この人自体はこれ専門的に言うとこれゴルボルボルっていう模様なんです、うん、ラクエンって言われる模様です。
はい、そういう模様なんですけれども、こういう模様もあればメダリオン、正統派のアッバースデザインのメダリオンっていうこの文様もあります。真ん中にこうと中心になって模様が来て4分の1メダリオンがトランジが入ってると、そういうものもあります。それともう一つはドア、ドア、ドアガチャッ、そう、そのドアのこの絨毯の中にドアの形が入ってるんです。なるほど。それもまたシャーパプールの魅力のデザインの人気の一つなんですね。それもちょっと噂で聞いてたんですけど、はい、今回ちょっと見つけることは、見つけることはできなかった。それは欲しかったんですけどもね。で、いろんな有名工房を作るのっていうのは大体このぐらいの大きさなんですよ。そうですね、だいたいザロニムと当店で言ってる100の150のサイズよりちょっと大きいぐらい。ちょっと大きい。これをだいたいこの初代の人たちは作るんです。じゃあイスポハンの王道という王道です。だからこういう大きさっていうのはよく見つけてきたねと。なるほど。褒めてあげましょう。やりましたよ初めてではないけど、はい、褒めていただきました。使いやすい大きさでもありますのでね。だからこういうのをぜひ皆さんもペルシャ絨毯で言えばこの大きさこだわって探してみるといいかもしれません。はい、はい、ということで今回はこちらの作品とシャハワプール工房のお話をさせていただきました。私も今回の仕入れの中で特に思い出に残っている工房の一つでしたので、本当にこう話すことができて、またねトランジのお話を聞くことができてすごく嬉しかったです。本当にこの緻密な織りだったりこの色味なんかはぜひ肉眼で見て、そして直に触って感じていただきたいなと思うところでありますので、ぜひぜひまたお店にお越しいただければなと思いますし、いろんな展示会にまた持って行って皆様のお目に触れることを楽しみにしております。で本日はこの辺にてお別れしたいと思います。ありがとうございました。